痛い。入ってきましたね。はい、でも痛い。普通にそういう日常生活の中でも困らないためにね、そうですね、そう、まずお尻からですよ。そうですよね、お尻大事、超大事。一番最初に気づいたらもう衰えてるみたいな。あ、確かに。お客さんも出て、そのある程度年いってても、うん、お尻の筋肉が、そのしっかりついてる人は、ちゃんと歩けるんですよ。でもお尻がもうほっぺたみたいな人 いるじゃないですか。そういう人たちはもうちょっと衰えが、来てますよね。足上がんないですもんね、だからつまずくんですよね。そうですね、それは骨折につながって寝たきりにつながってですよね、でますます立てなくなっちゃう、もう蹴り足大事ですよね。大した運動しなくてもいいから、お尻を意識してね。凝ってますね、そこね。凝ってますね。これ便利ですね、この足で挟んでロックするって。そうするとこう、こう斜めに見えていかないから。これもあれなんですよ。カイロの時ってここでもうロックしちゃってて強制してるんで。してますね。まあそれの応用編ですよね。なるほど。だから私カイロやるのかなと思ったんです。いやいや、やっちゃダメ。怖い怖い。大丈夫かなと思ってました。でも妊娠中も骨盤矯正する人いますよ。あ、そう。俺はしないけど。ああ、普通しない方がいいように思いますよね。まあ危険ですからね。だからそれでもその矯正を言える施術者はいます。なんかね、変わってからじゃね。仮にそれでリターンがでかくても。リスクの方がでかすぎる。いや、絶対でかいよ。わかんないじゃないですか。お腹の中見えないし。下手したらハイリスクノーリターンですよ。いや、本当ですよね。いや、絶対やめといた方がいい。痛い。入ってきましたね。はい。でも痛い。でも気持ちよくもなってきた。はい、入ってる感が、大丈夫ですか？大丈夫です。今のところ。
今予約って、はい、当日予約みたいなのは取ってないですよね、うん、取ってないです。大体みんなどのぐらい前に取ってくるんですか。っていうか取れるのが1ヶ月以上前っていう、はい、あ相当前ですね。そうなんですよ。まあでも常連さんだったら次回予約ぐらいは、うん、まあ、そうそう、それは取るし、あとまあ一応余裕を持って取るので、はい、そう。でも知らない方だとやっぱちょっと本当に余裕がある時に取るっていう風にしたらいいので、うん、になってますね。でも今はだからもう取れないですよ。しか取れないぐらいになってます。はい、常連で回せるんだからいいですよね。そうですね。ストレスがあるから。ないないない。すごく。なんだろう。足も気持ちいいけど、うん、そのアキレス腱切った方、右足はあーと書いてましたね、うん、やっぱりその満足突っ張っちゃうんですよね、うん、だからまず単純にその強く欲しいし、うん、左足よりもシビアに狙ってくれないと、うん、その最低はね、うん、ちょっと、うん、なんか気持ちよさを感じない。左足はその割とざっくりと、はいはいはい、まあ、従来のというか世間一般的な、うんうんうん、ライン取りで、ライン取りで全然気持ちいいですけど、右足は、なるほどね、ちゃんとその凝り場所を、うん、そうそうそう、探り当てて、だから右足は本当に判定がシビアなんですよ。なるほどね。そこさえ見つけてくれれば、全然いいけど、そこさえ見つけてくれればね、だからそこはなかなか見つけてもらえないから、あ、そこがきついところなのに、ちょっとあれなんですか、目印がないところっていうか。あんまりやらないところですね。そうなんですね。マニアックといえばマニアックなところ。そこいないな、うん、こう、その俺やってほしいところがこういうところなんですよ。こういうところ。なるほどね。あんまりやらないじゃないですか。そうね、これ潜らせてね、押さないしね、あんまりないですね、うん、でここを別に指じゃなくてもいいから、うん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 、肘とかで狙ってほしいんですよね。ってなってくると、はいはい、ふくらはぎを肘で狙うって結構難しいじゃないですか。うん、難しいと思う。だからできる人がなおさら、ね、はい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 、少なくなっちゃう。まあ、それ聞くとやりたくなりますね。あー、でも気持ちいい。田村さんってこう手が大きいからかわかんないですけど、こう、はい、バシッと言ってくれるのが気持ちいいです。あ、手ちっちゃい人だとこうはいかないですからね。そうですね、ツーンときちゃう。そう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 、痛くなりがちですよね、うん、こうしっかり包んでグッて入るから気持ちいいし、安定感がある。こっちの4種の方も重要ですよね、うん、重要ですね。支えが大事っていうか、ホールドが大事っていうか、うんうん、だから俺基本的にそのホールドした状態で押してるんですよ。なるほどね。動いちゃうとその圧の方向が変わっちゃうんで、うん、疲れる割にね、うん、利益がない、抜けちゃうから。そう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 、やられて気持ちよくないし、やる方が疲れるし、うん、受けててもやっぱりその安心感というか、うん、そういうのがないですよね、うん、そうですね。だからかその受け手の体はあんまり動かさないようにっていうのは意識してやってます。うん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 、そうですね。